それでは日本共産党小池晃書記局長をご紹介いたします。葛西の皆さん、江戸川の皆さん、こんばんは。日本共産党の小池晃でございます。大激戦の都議会議員選挙、江戸川区選挙区河野ゆりえさんをこの大激戦、何としても勝ち抜かせていただきたいお願いにやってまいりました。どうかよろしくお願い申し上げます。昨日、稲田防衛大臣が板橋区で演説をいたしまして、自民党の都議候補の当選を防衛省、自衛隊、防衛大臣としてお願いしたいと言いました。とんでもない発言ではないでしょうか。自衛隊というのは最も中立的でなければならない組織です。国家公務員法でも自衛隊法でもそのことは規定をされている。その自衛隊を私物化するんですか。最悪の政治利用ではありませんか。皆さん、今日4野党の国会対策委員長会談が開かれまして、稲田防衛大臣の罷免を確認をいたしました。そして臨時国会の開会を4党の党首の名前で申し入れを行いました。皆さん、稲田防衛大臣はもう防衛大臣の職にとどまることは許されません。大体これが初めてではないんです。南スーダンの日報の問題、そして森友学園の顧問弁護士だったこと、今回3回目です。ワンアウト、ツーアウト、スリーアウトでチェンジにしなければいけないのではないでしょうか。皆さん、憲法を壊して国政を私物化する安倍政権はおかしくなっているのではないか、そうお考えの方少なくないのではないでしょうか。東京都政でも利権、私物化、情報隠し、都政の闇を作ってきたのが自民党であり公明党です。皆さん、もう自民党には愛想が尽きたという方、あるいは自民党には立ち直ってもらいたいお考えの方、どうか今度の選挙は日本共産党に、河野ゆりえさんに自民党に対する一番厳しい要求を据えるために、どうか今度の選挙勝たせていただきたい。どうかよろしくお願い申し上げます。加計学園をめぐる疑惑はますます深まっています。安倍首相が腹心の党が経営すると言っている学校法人加計学園に52年ぶりの獣医学部の新設、37億円の土地の無償提供、96億円の補助金が使われようとしています。いろんな内部文書が次々出てまいります。首相最側近の萩生田光一内閣官房副長官が文部科学省に強く迫る。それだけではありません。安倍首相も平成30年4月にこの加計学院の獣医学部開学せよ迫ったということが書いてある。文部科学省の前川前事務次官は、こうした文書は 100% 間違いない、こう言っています。ところが萩生田さんは不確かな情報も混在していると言っている。ということは確かな情報もあるということではないでしょうか。はっきりさせなければいけないと思います。事実は明確なんです。今まで出てきた内部文書の通りにことが進んでいるではありませんか。事実上加計学園だけにしか獣医学部を認めない決定がなされ、来年4月の開学に向かって工事が着々と進んでいる。安倍首相は岩盤規制に穴を開けただけだ、そうおっしゃっておりますけれども、問われているのはどういう穴が開いたのかなんです。加計学園にしか
れていかないような細い穴を開けたんではないか、このことが問われているわけです。そしたら皆さん、今度安倍首相は加計学園だけではない、全国展開で獣医学部は作れるようにしよう、今までは細い穴だったのを大きな穴を開けるんだと言い出した。今までの説明は何だったんでしょうか。結局加計学園ありきで決めたということを認めたようなものではないでしょうか。安倍首相は指摘があればその都度真摯に説明責任を果たすとおっしゃる。ああ、これは国会を開会してくれるのかな、そう思っていたらば、閉会中審査もやらない、臨時国会も開かない、自民党の国会対策委員長は安倍さんは加計問題について追及されるのを嫌がってるって言うんです。嫌がってるって子供ですか。逃げ回るのはあまりにもみっともないのではないでしょうか。前川前事務次官は政府の中でどのように意思決定されてきたかを国民が知ることは民主主義の基本の基本だとおっしゃる。その通りだと思います。前川さんは証人喚問に応じるとおっしゃってるんだから、なんで自民党と公明党は証人喚問を拒否するんですか。前川さんが言ってることが間違ってるというのであれば、正々堂々と証人喚問で正せばいいではありませんか。元文部科学大臣の下村博文氏、自民党の東京都連の幹事長、この東京都議選の司令塔だと言われているその下村博文さんに加計学園から違法献金が渡されていたということが明日の週刊誌で報道される、そのことも流れております。こうした問題も含めて疑惑を徹底的に解明することが必要ではないでしょうか。菅官房長官はたまたま総理大臣のお友達だったんだって言って、しかしたまたまって森友学園、加計学園、たまたまなんでこんなことばっかり続くんですか。お隣韓国では大統領が友人に便宜を図ったと言って弾劾され訴追され裁判になってる。どんな国であっても国家の私物化を絶対に許してはいけないのではないでしょうか。皆さん、こういう政治はこのままにしておくわけにはいかないと思うんです。どうか皆さんの自民党をおごるな、自民党目を覚ませ、その皆さんの願い、目を覚めるような一票は河野ゆりえさんへとどうか託してください。よろしくお願い申し上げます。共謀罪もひどいです。テロ対策の国際条約に入るためだと今もまだこんな説明している。でも国連はあの条約はテロ対策ではないと言っています。国連の人権理事会の特別報告者は日本の共謀罪はテロ対策に役に立たないどころかプライバシー侵害の恐れがあるとダメ出しをしているではありませんか。いやいや小池さん、あれは一般人は対象外なんです。組織的犯罪集団だけを取り締まるんです。こんなこと言っておりますけれども、でも皆さん、私たちは組織的犯罪集団でございますなんていう名付けな団体があるわけがない。それは全部捜査機関が判断するんです。しかも組織的犯罪集団の定義というのは極めて曖昧だ。 NHK の日曜討論でこのことが話題になったらば、公明党の代表は組織的犯罪集団の定義を読み上げて分かりにくいけれども明快な定義だというわけのわからないことを言っておりました。誰が見てもわからない。しかも参議院の審議の中で組織的犯罪集団の周辺者も対象だと言い出す。周辺者なんて言い出したらそれこそ一般の市民が監視の対象になってしまうのではないでしょうか。金田法務大臣はあの戦前の治安維持法を適正に立法され適正に刑が執行されたと言ったんです。作家の小林武史が虐殺をされ、哲学者の三木清が獄死をし、
創価学会の初代会長、2代目会長も治安維持法で逮捕された。そして戦争への道進んだんです。こんなものを適正だという人たちに共謀罪をこのまま持たせるわけにはいかないのではないでしょうか。共謀罪は廃止せよ。その皆さんの願い、どうか河野ゆりえさんに託してください。よろしくお願い申し上げます。安倍首相は国家を私物化し、自衛隊を私物化し、そしてさらに憲法まで私物化しようとしています。憲法9条を2020年までに変えるという、私が予算委員会で質問したらば、東京オリンピック・パラリンピックがあるからって言うんです。何の関係もありませんよ。憲法も共謀罪も、オリンピックといえばみんな賛成すると思ったら大間違いだと言ってあげようではありませんか。大体憲法99条には、国会議員や大臣は憲法尊重擁護義務があると書いてある。時の総理がいついつまでに憲法のここをこう変える発言自体が憲法違反ではないでしょうか。そして憲法に自衛隊をただ書き込む、そんな生優しいものではないと思います。安倍政権というのは憲法違反の戦争法を強行して、戦闘地域にまで自衛隊が出ていけるようにして、今までの自民党だってできないと言っていた集団的自衛権行使できるようにしたんです。憲法に自衛隊の字の字もないのに、ここまでやった安倍政権が憲法に自衛隊を書き込んだらどうなるか。それこそ何の制約もなく海外での武力行使を可能にしてしまうのではないでしょうか。そんなことを許すわけにいかないではありませんか。皆さん、安倍首相は秋の臨時国会に自民党の改憲案を提案し、来年の国会で憲法改正を発議すると言い出したならば、この都議会議員選挙でそんな提案ができなくなるような、そういう結果を出そうではありませんか。自民党の総裁まで務めた河野洋平さんは、安倍提案は理解できない、憲法9条に触るべきではない、そうおっしゃってこう述べておられます。憲法は現実に合わせて変えていくのではなく、現実を憲法に合わせる努力をまずするのが先ではないか。憲法には国家の理想が込められていなければならない、その通りだと私は思うんです。これこそ皆さん、保守の良識ではないでしょうか。今まで自民党に投票したという方も、あるいは公明党に入れたという方の中にも、憲法9条は大切だ、そうお考えの方たくさんいらっしゃると思います。皆さん、憲法9条を壊そうということが現実の課題になりつつある今、9条を守れのその願いはどうか党派を超えて河野ゆりえさんに託していただきたい。皆さんの一票で憲法9条守り抜こうではありませんか。東京都政をめぐる最大の争点は築地市場の豊洲移転問題です。小池百合子知事は豊洲に移転をする、そして築地でも市場としての機能を確保して再開発するとおっしゃった。今までの知事は築地は売却するこの一本やりでしたから、これは都民の声に応えた転換です。しかし重大な問題があると言わざるを得ません。一つは一番大事な食の安全安心が守れるのかということです。小池都知事は6月1日の都議会で豊洲の無害化は達成できない、都民に謝罪するとおっしゃったんです。そしていくら追加対策をしても環境基準以下に抑えることができない、これはもう専門家の一致した意見です。ならば豊洲への移転と食の安全安心はどう考えても両立しないのではないでしょうか。もう一つは築地ブランドを守る、小池都知事はそうおっしゃいます。でも築地ブランドって何でしょうか。目利きの仲卸業者の皆さんの
その力が支えてきているんです。良いお魚を目利きの仲卸の皆さんが見抜いてしっかり値段をつける、そのことで生産者が守られます。いい品物が築地に集まってきます。築地は安心だということで皆さん信頼してお魚を買う、そしていいお魚が皆さんの食卓に並ぶ、これが築地ブランドです。しかし豊洲に行ってしまったら、まず最初に行く段階でかなりの仲卸の皆さんは廃業せざるを得ないと言ってます。そして5年後に戻ってきなさいと小池都知事は言ってますが、築地おかみさん会の皆さんは5年後に戻れと言われても戻れないと言ってるならば、豊洲移転と築地ブランドを守るということは、これもまた両立しないのではないでしょうか。小池都知事と都民ファーストの皆さんは、食の安全安心を守り築地ブランドを守るとそうおっしゃるのであれば、豊洲移転の方針は再検討して撤回をすべきではないでしょうか。そして現在地の築地での再整備の道を徹底的に市場関係者と真摯に協議をするべきだ、日本共産党はそう考えております。築地で営業を続けながら再整備することこそ食の安全安心と築地ブランドを両立させていく唯一の道ではないでしょうか。今まで東京都は築地での再整備とおっしゃっている。でも小池さんは都知事の方の小池さんですけども、現在地での営業を続けながらの再整備は難しいと最近言い出して根拠を示してません。しかし東京都は以前はできると言ってた。私はできると思います。日本のゼネコンの力見てください。新宿駅だって渋谷駅だってほぼ24時間使いながらあれだけの大工事をやってるではありませんか。築地の市場というのは使ってる時間は限られています。十分に営業を続けながら現在地での再整備やって、このことは可能だと思う。徹底的にその道を追求するべきではないでしょうか。自民党と公明党のこの江戸川区選出の議員に私言いたい。あなた方は都議会で豊洲の無害化をするという決議を提案した。それを決議したんだ。それが実現できなかったんだから、まず江戸川区民に対して反省し謝罪をするべきなのではないでしょうか。それなのに今豊洲移転と言い続けて、皆さん河野ゆりえさんたちが共産党の都議団が豊洲の地下空間を発見していなかったら今頃どうなってたか。去年の11月7日には築地は閉鎖をして豊洲に移転をしていたんです。移転した後で地下空間が見つかったら、移転した後で弁前100倍が見つかったら、今頃江戸川区中大混乱になってます。江戸川区のこの葛西のお魚屋さんで魚が売れないような状態になっていたんではないでしょうか。そういう責任を棚上げにして今も豊洲と言っているこういう人たちにつける薬は河野ゆりえという薬しかないのではないでしょうか。皆さん、この江戸川区の選挙区で豊洲移転は中止、築地での再整備、このことを訴えている候補者は河野ゆりえさんしかおりません。世界が誇る築地市場を守り抜け、その願いは河野ゆりえさんに党派を超えてお寄せください。よろしくお願い申し上げます。なんでこんな無謀な豊洲移転が進んできたのか。一つはゼネコンです。豊洲の開発、築地の再開発、ゼネコンにとってはよだれが出るほどおいしい話だ。もう一つは政治家です。豊洲工事を受注したゼネコンから公明党の公明新聞には8700万円もの広告費が流れたと言われている。自民党には1億1300万円の政治献金が流れている。そして東京都の幹部職員は続々とゼネコンに天下りをしているんです。東京都幹部職員、自民党、公明党、そしてゼネコン、この癒着の構造の中で
あの無謀な豊洲移転が進んできた。そしてその一番土台にあるのは、石原都知事以来、何が贅沢かといえば、まず福祉だと言って、皆さんの暮らしをバッサリ削って、ゼネコン大型開発に明け暮れてきた、これがあるんじゃないでしょうか。この都政の歪みを正すことができるのは、河野ゆりえさんを置いて、この江戸川区、他にいないのではないでしょうか。皆さん、日本共産党は、河野ゆりえさんは、今度の選挙の重点公約として、高すぎる国保料、1人1万円の値下げをする、9万人分の認可保育所を作るために、公立保育所に設備費の補助をする、2万人分の特別養護老人ホームを作っていく。そしてシルバーパスは今1000円のパス対象非常に少ないですが、その対象を外れるといきなり2万510円、これはあんまりだ。1000円パスの対象を広げ、3000円のパス、5000円のパスも作っていこうではないか。東京都の一般会計予算7兆円の 4% の見直しでやろう。これが共産党の提案です。すぐにでもできる、その仕事を河野ゆりえさんに真っ先に都議会でやってもらうではありませんか。皆さん、シルバーパスの効果というのはいろんな効果が実はありまして、厚生労働省の研修会で東北大学の私の先輩の医学部の教授がこんな話をしています。敬老パス、シルバーパスは閉じこもりの予防に大きな貢献をしている。バスに乗っていると最高のバランストレーニングになる。機械を使ってトレーニングするよりもバスに乗っている方が楽しい。介護予防にはシルバーパスが一番だ。こんな研究もある。皆さん、共産党は都議会にシルバーパス改善条例を出しました。ところが自民党、公明党、そして都民ファーストもこれを反対して否決をしてしまう。こういうやり方、ひどいやり方にお給をやっぱり据えなきゃいけない。東京外環道を東名高速からさらに湾岸道路まで2兆円をかけて延長する。こういうことに税金使うよりも、まず都民の暮らしを支えるためにこそ使うべきではないでしょうか。皆さん、共産党の時だも財源を示すだけではありません。実行力も抜群です。4年前の選挙の時、河野ゆりえさんは認可保育所を東京で3万人分作ると約束をした。4年経って5万3000人分、目標の2倍近い成果を上げている。財源を示すだけではありません。実績もはっきりしている。この都議団を今度の選挙でもっともっと強くしていただく。そのためにこの江戸川区では河野ゆりえさんを何としても勝たせてください。よろしくお願い申し上げます。皆さん、今の自民党の政治、本当にひどいんじゃないでしょうか。暴言や不祥事が後を絶ちません。そうしたら今度は当選2回目の自民党の女性議員がもうほとんど犯罪に近いようなことをやって、あの叫び声がテレビで聞こえてくるともう耳を覆いたくなるんです。私、自民党のおごり、慢心、国会議員のレベル低下、国政の私物化、情報の隠蔽、一部の人たちだけが利権に預かるような国、こんな政治をこのまま続けるわけにはいかないのではないでしょうか。そして特定秘密保護法に、盗聴法の大幅拡大に、共謀罪を制定して物言える国にして、そして戦争法安保法制で戦争に向かって進んでいく、こんな動きを今こそ止めなければいけないのではないでしょうか。戦争への足音が耳元で聞こえるようなそんな状況の中で、今声を上げずしていつ上げるのかという時ではないでしょうか。戦争する国にしない、その皆さんの願い、どうか日本共産党へ河野ゆりえさんにどうか託してください。よろしくお願い申し上げます。私、公明党の皆さんにも一言言いたいことがあります。なんだか今度の選挙で共産党の悪口をいろんなところでおっしゃっているようなんですけれども、
人の悪口を言う前にまず自分の胸に手を当てて考えていただいた方がいいんじゃないだろうかと思うんです。だって東京大改革、そんなことをおっしゃってますけども、どう考えても今までの石原、猪瀬、舛添都知事をしっかり支えてきたんじゃないでしょうか。改革というのであればまずそこを反省してもらいたいなと私は思うんです。だってこの間16年間都知事が提案した5020回の提案のうち公明党は5019回賛成をして賛成率 99.98% です。都議会と都知事というのはどういう関係でなければならないか。都知事の言うことに何でも賛成していたら都議会の意味がないんだ。二元代表制ですから、都知事の言うことにこれも間違ってるなと思ったらちゃんとノーと言わなければ都議会をわざわざ置いてる意味はありません。皆さん、こういう人たちに負けるわけにはいかないんです。どうか今度の選挙、河野ゆりえさんを皆さんの力で4期目も必ず勝たせていただきたいんです。先ほどもお話ありました戦争中疎開を愛媛でなさって、戦争は最大の暴力だとご両親から聞いて育って憲法を瞳のように大切にこのことを江戸川で訴えてこられた、それが河野ゆりえさんです。不正は絶対に許さない。都議会の本会議での代表質問で猪瀬元知事の特集会からの5000万円の闇献金を追及して、当時これが懲戒処分に当たることを東京都に認めさせ、その直後に猪瀬知事は辞任したんです。猪瀬さんを辞任に追い込む決定的な役割を果たしたのが河野ゆりえさんではありませんか。2016年の都議会本会議では江戸風鈴や手書き友禅など東京の伝統工芸の振興について都議会で取り上げました。販路の拡大、後継者の育成などを支援することを東京都に求めました。そして東京都の局長はそれを支援していく答弁をしたんです。さすがに短歌や詩吟に親しむ文化人でもある河野ゆりえさんならではの質問ではないでしょうか。皆さん、優しさの中に強さを併せ持っているこういう人こそ皆さんの願い、苦しみ、皆さんの痛みをそのまま都議会でぶつけてくれる都議会に必要な人なのではないでしょうか。何としてもこの大激戦、皆さんのお力で押し上げていただきたいと思います。河野ゆりえさんがなんでこんな風に頑張ってこられるのか、日本共産党の議員だからです。共産党は国民の共同、野党の共同をひたすら追求している政党です。異常なアメリカになり大企業中心というこの国の政治の根っこを正す綱領を持っています。企業団体献金も政党助成金も受け取らずにみんなの願いをまっすぐ政治に届ける政党です。もうすぐ党を作って95年目、一筋に反戦平和、国民主権を貫いている政党です。この党が強く大きくなるかどうかにこの国の未来がかかっているのではないでしょうか。未来に責任を持たない政治はもう終わりにしようではありませんか。河野ゆりえさんの当選で東京都政を江戸川区民の手に取り戻そうではありませんか。江戸川から流れを変える、河野ゆりえで流れを変える、そのためにどうか広げてください。大激戦であります。今日多くの方に足を止めていただきました。どうか皆さんの周りに河野ゆりえ残された期間広げてください。期日前投票も始まっております。どうか直ちに投票所に足を運んでいただいて河野ゆりえ一票でも多くこの大激戦勝ち抜くためのお力をお貸しくださいますよう最後に重ねてお願いを申し上げまして私の訴えを終わらせていただきます。どうもありがとうございました。どうかよろしくお願い申し上げます。ただいまの訴えは日本共産党小池晃書記局長でございました。
皆さんのその願い、河野ゆりえに託してください。皆さんの願い、まっすぐ都政に届けます。大激戦、大接戦の江戸川区です。皆さん、今日のこの河野ゆりえの訴え、しっかり受け止め、広げてください。